ご視聴ありがとうございます。純愛チャンネルのじゅんです。今回のグルメ特集は喜多方ラーメンです。蔵とラーメンの町喜多方から美味しいラーメン8杯を紹介、あと2つほどおまけも載せてみました。視聴者の皆様が喜多方を訪問する時の参考にしていただければ幸いです。では早速紹介に移りましょう。まず前半の4杯からいきますよ。最初に紹介するのはこちら、喜多方ラーメンはここから始まった。喜多方ラーメン発祥のお店として知られる源来軒です。知らなければ普通の町の中華料理店という店構えですが、知っているとなんとなくありがたく感じますね。朝は10時からなので朝ラーというよりはブランチに使えるお店です。そして喜多方の中では比較的遅くまでやっているので2軒目のお店にするのもいいですね。ただし以前は20時までの営業も現在は18時までの短縮営業とのことなので気をつけましょう。要確認です。チャーシュー麺を注文。シンプルでどことなくラーメンのイラストっぽい雰囲気、なぜか懐かしく感じます。まずはスープから。やっぱりどことなく懐かしく感じるスープ。丁寧に出汁を取り、良い水で作ったスープは攻めることなく優しく浸透してきます。美味しい。麺は喜多方らしい縮れ麺でスープをまとい、こちらも優しく攻めてきます。このプリップリでもちっとした食感がいいですね。昔ながらの王道という感じのチャーシューもいいです。いやー、ほんと食べてて安心しますね。ラーメンに基本があったらこんな感じなんだろうな。そんなことを思いつつ完食&会員、ザ・ベーシック発祥のお店源来軒の紹介でした。次はこちらのラーメン一平を紹介させていただきます。こちらは朝の7時から営業していますので朝ラーができるお店です。こちらの特徴は喜多方ラーメンでは珍しい背脂ちゃっちゃ系のラーメンがあるということ。ちなみに背脂を使わないシンプルなラーメンもちゃんとありますのでご心配なく。お店のおすすめはその背脂ちゃっちゃ系とのことだったので、じとじとラーメンにしようと思っていましたが、壁に貼られたポップを見るとそれの豪華版的な特製ラーメンが一押しと書かれていたので、その特製ラーメンに変更。こちらがラーメン一平の特製ラーメンです。喜多方ラーメンらしい澄んだ醤油味のスープに背脂をチャッチャさせてこってりさせたのがじとじとラーメン。特製ラーメンはそこにニンニクを加え、さらに白髪ネギとチャーシューをてんこ盛りにしてあるそうです。では早速いただきましょう。スープにはしっかり背脂が浮いていますね。口に入れてすぐ気づくのはその背脂の甘み、そしてベースのスープの出汁の旨みが背脂に負けずにしっかり顔を覗かせています。麺は喜多方ラーメンらしい中太の手もみ縮れ麺。スープがよく絡んで美味しいですね。もっちもちの食感が心地いいです。チャーシューは脂身が多めですがその分とろけるような柔らかさ、美味しいです。ただ単体では美味しく思えたスープとチャーシューですが、組み合わさると少ししつこく感じる瞬間も。特製ラーメンはこってり系が得意な人じゃないときついかもしれませんね。ただそんな特製ラーメンのバランスをとってくれたのがたっぷり入った白髪ネギ。この白髪ネギのおかげで美味しいラーメンにまとまっている感じがしましたよ。その証拠に結局完食会員。優しい味の喜多方ラーメンが物足りなく感じる方はこのパンチのある背脂ちゃっちゃ系を試してみてくださいね。ラーメン一平の紹介でした。次は食堂長谷川を紹介させていただきます。こちらは11時開店なので朝ラーの利用はできませんね。店頭のボードに名前を書いてその順番で入店するシステム。食券制なので事前にメニューをチェックしておくのがおすすめです。今回は
一番人気だという醤油ラーメンの半熟紅花卵入りを注文しました。こちらが食堂長谷川の醤油ラーメン半熟紅花卵入りです。綺麗ですね。そしてこの通りチャーシューが大きいです。まずはスープから。透明感のあるスープは本当に抵抗感がなくすっと体に馴染んでいくよう、出汁の旨味も雑味を感じることなく伝わってきます。淡麗って言葉がぴったり、まるで優しく包み込んでくれるような味わいですね。麺をいただく前にちょっとチャーシューに場所を譲ってもらってっと。麺は食べてて気持ちがよく感じるほどもちもち感が強いもの。縮れ具合、長さもちょうどよく、スープもよく絡んで美味しかったですね。また何より食べやすかったです。そして大きくてしっとりとほぐれていくタイプのチャーシューが2枚。チャーシューを追加トッピングしなくても十分食べ応えがありました。このラーメン一つ一つも日の打ちどころがないくらいのクオリティなのに、味玉も含めてトータルでのバランスにも優れたラーメンでした。とても美味しかったですよ。以上、食堂長谷川の紹介でした。続いて紹介するのはこちらの食堂名前です。知らなければ通り過ぎてしまうようなこじんまりとしたお店ですが、こちらは極太の手打ち麺がいただけると評判のお店なんですよ。開店は10時からなので朝ラーというよりブランチですね。もちろんその極太手打ちチャーシュー麺を注文。こちらが食堂名前の極太手打ちチャーシュー麺です。シンプルな見た目ですが、チャーシューの間からしっかりと極太の手打ち麺が見えていますね。では早速いただきましょう。まずは琥珀色のスープから。口当たりはあっさりと感じますがコクがあるスープ、醤油の味わいが際立つ感じですね。極太の手打ち麺はもっちもちで、小麦粉の旨味も楽しめるもの。強めに感じたスープもこの麺と合わさるといいバランスに感じますね。チャーシューをはじめとする具の味付けもしっかり。すべてはこの極太手打ち麺との相性を考えてのものなんでしょうね。あっさりと完食。以上、食堂名前の紹介でした。後半の4杯を紹介する前にこちらも見てください。ここで喜多方ラーメンから派生したものを紹介してみますね。喜多方からほど近い道の駅喜多の里にあるレストランふるさと亭には、喜多方ラーメンをアレンジした面白いメニューがあるんですよ。その中でこちらの喜多方ラーメンバーガーを紹介してみたいと思います。ラーメンバーガーにはチャーシューとチキンと2種類あるようですが、そこはラーメンらしくチャーシューバージョンを選択。こちらが喜多方ラーメンバーガーです。バンズの部分がラーメンの麺でできているんですよね。中には分厚いチャーシューとメンマ、ナルト、ネギが入っています。食べた感想ですが、想像以上にラーメンです。ラーメンスープをバーガーのソースにした感じで、目を閉じてもぐもぐしたら口の中にラーメンが現れるんですよ。バンズ代わりの麺がもちもちしていて、そこは喜多方ラーメン譲りかと。面白いですので試してみてくださいね。道の駅喜多の里で食べられる喜多方ラーメンバーガーの紹介でした。喜多方ラーメンの派生料理としてはこんなのもあります。訪問したのはこちらの食堂伊藤です。こちらのお店で食べられるのは喜多方ラーメンの麺を使った炒めそば、要するに焼きそばですね。特製ソースとスープで麺を炒めたこの炒めそば、喜多方ラーメンの麺の特徴でもあるあのもちもちとした食感が焼きそばで楽しめるんですよ。焼きそば好きの方は試してみるのをおすすめします。ありふれた喜多方ラーメンじゃないのを食べたい時に思い出してくださいね。食堂伊藤の炒めそばの紹介でした。さあ後半の4杯に行きましょうか。後半の最初の1軒はここも喜多方で屈指の人気店ですね。
誠食堂を紹介させていただきます。注文は並んでいる間にこちらの注文表ですることができます。あ、並ぶ場所に日陰はないので夏場は対策して並びましょうね。4人掛けのテーブルが中心でコロナ対策もあり、一人客でも相席はなし。それもあって回転は早くありませんので。あ、補足しますと、誠食堂はカツ丼も人気だったりします。今回はチャーシュー麺を注文。やってきました。こちらが誠食堂のチャーシュー麺です。琥珀色のスープに油が少し浮いていますね。まずはスープから。優しい口当たり、後からほんのりタレの旨味が追いかけてきますね。続いて麺を。喜多方らしい縮れ麺はもちもちつるっとスープをまとって口の中に滑り込んできます。こちらも口当たりは優しくて美味しいですね。チャーシューはももとバラの2種類、薄切りなので麺と一緒に食べやすいのがポイントですね。メンマも細くて、こちらもチャーシュー同様麺と一緒に食べやすいよう考えられているようです。全体的に優しい印象で、食べた瞬間にすごく美味しいと感じるのではなく、食べ終わった時にああ美味しかったと感じるラーメンでした。余韻がとてもいい一杯ですね。以上、誠食堂の紹介でした。続いて紹介するのはこちらの喜多方ラーメンキイチです。開店時間は9時からなので、ギリギリ朝ラーができるお店と言えるかもしれませんね。こちらのお店は福島県民ラーメン総選挙で塩ラーメンが殿堂入りしている名店なんですよ。殿堂入りしているのは塩ラーメンなので、淡麗塩チャーシュー麺を注文すると、味は淡麗、そしてビジュアルも淡麗なラーメンがやってまいりました。濁りのない透明なスープ、それだけに雑味のない旨味がダイレクトに伝わってきます。麺は喜多方の王道、もちもちした中太の縮れ麺。スープがよく絡み、すするたびに口の中に幸せが訪れます。ほんと、とにかく美味しいです。チャーシューやメンマに至るまで食べると、その上質さが伝わってきますね。丁寧な仕事で極上の一杯に昇華した喜一の塩ラーメンの紹介でした。次は蔵が並ぶふれあい通りにあるこちらの幸福を紹介させていただきます。朝の7時半から営業されているので、もちろん朝ラーに使えるお店です。そしてこちらの店主さんは、あの万内食堂で修行された方なんだとか。期待大ですね。お肉ラーメンに味付け卵を注文。こちらが幸福のお肉ラーメンです。器にはたっぷりスープが張られ、その上にこれでもかとお肉が盛り付けられています。番内を彷彿させるビジュアル、それでいてどことなくモダンさが感じられますね。スープにもそれを感じます。出汁の旨味が溶け込んだスープは番内同様にあっさり感とコクが楽しめます。それでいて存在感たっぷりのチャーシューにも負けない芯の強さが感じられます。チャーシューは部位によってとろけたりしっかり感も楽しめる一品、めっちゃ美味しいです。喜多方らしいもちもちしこしこの縮れ麺はスープをまとって間違いない美味しさ、いいですね。ラーメンとしての方向性は修行先の番内に似ていますが、それを踏まえつつも丁寧な仕事で洗練し、モダンさを感じる一杯に仕上げていますね。幸福なだけに幸福、幸福なひとときでしたよ。以上、幸福の紹介でした。最後は喜多方ラーメンを全国に広めた功労者、レジェンドともいえるこちら万内食堂の本店を紹介させていただきます。お昼時には大行列ができるこちらですが、朝ラーの時間は比較的空いています。万内食堂といえば看板メニューは肉そばですよね。
もちろんその肉そばを注文。こちらが番内食堂の肉そばです。麺が見えないくらいバラ肉のチャーシューで覆い尽くされていますね。まずはスープから。あっさり塩味だけど豚骨のコクを感じるスープ、美味しいです。チャーシューの中から麺を発掘してみますね。麺は喜多方らしいもちもちした食感の太めの縮れ麺。柔らかめだけど適度にコシのある麺はあっさりした優しいスープとの相性抜群です。チャーシューはありきたりな表現だけど柔らかくて美味しいですね。スープ同様に塩味のチャーシューはインパクトが強すぎることも弱すぎることもなく絶妙なバランスです。だからこんなにチャーシューが入っていても全体のバランスが崩れないんでしょうね。後を引くうまさが際立つスープといい、さすがレジェンドという風格も感じることができます。視聴者の皆さんも早起きしてあまり混まない朝ラーの時間に訪問してみてはいかがでしょうか。以上、番内食堂本店の紹介でした。いかがでしたでしょうか。蔵とラーメンの街喜多方から美味しいラーメン8杯とおまけを2つ紹介させていただきました。もっと紹介したかったんですけどね、胃袋が限界を訴えてきたので断念。これくらいで勘弁してくださいね。今回も最後までご視聴ありがとうございました。よろしければチャンネル登録とグッドボタン、そしてコメントなどいただけると嬉しいです。ではまた次回の動画でお会いしましょう。